おはようございます。ゾウさんです。今日は、今四万十市に来てます。時刻が1時13分なんですけど、実況動画を撮ってみたいと思います。四万十川、あれですね。今日は雨も降ってるし、青いっすね。それでは行ってみます。よっしゃー、山間部に入ってきました。すげえな、やっぱ台風の影響かな。風がすごい。雨もすごいし、最悪やな。もう石だ。こういう道を走るときはあれですね、落石とかに注意したら、あと穴、水が溜まっとって穴が見えんときがある。そういうところをちょっと
るかもしれないですね。もうなんか